Et vous, vous sentiriez-vous capable de vivre une histoire d'amour avec un handicapé? C'est par cette question que Rie Haruga commence son histoire. Tsugumi est un jeune architecte de 26 ans. Lors d'une soirée de travail, il va retrouver Ayukawa, son amour de lycée. Mais suite à un accident, celui-ci est maintenant en fauteuil roulant. La découverte de ce handicap sera-t-il un frein à cette relation naissante? Avec Perfect World, l'auteur nous plonge dans la réalité de ce quotidien. Au travers du regard des protagonistes, mais aussi de la société, elle y aborde avec justesse et empathie ce sujet délicat et encore malheureusement tabou. Mais l'amour sera-t-il plus fort que le handicap? Un sujet qui n'est pas simple à aborder en manga. Alors pourquoi ce choix? これはパーフェクトワールドが連載しているキスという日本の漫画雑誌がありまして、でそこの編集部の企画で身体障害とあと恋愛っていうテーマの漫画を描いてみませんかという、企画を受けまして、で私が書くことになりました。とても難しいなと思いましたし、デリケートなテーマなのでこれを漫画というエンタメで扱うことに対して不安はありました。もう、ほとんど全てのことが私にとっては驚きで、知らないことばかりだったので、そうですね例えば樹が歩けないだけではなくてそれ以上に合併症の不安だったりそういったものがあるとかそういったことすべてが自分にとってもすごく驚きでした。Parlez-nous justement des personnages principaux, Itsuki Ayukawa et Tsugumi Kawana. 鮎川はとても落ち着いていて思慮深い性格だと思います。で、一方の川名はすごく時々感情的になりがちなんですけれどもとてもごくごく普通の子で障害に対しても知らないこともたくさんあってでおそらく多くの読者と同じように驚きがあると思います。で最初は、どのように設定したかというと最初は正直もう少し日本の少女漫画的な性格だったんですね。鮎川はもう少し強引だったり川名の方はすごくもうちょっとヒロインチックな感じだったりしていたんですけれども実際の取材を進めるにあたっていろんな人のお話を聞くにあたってでどんどん影響されていってで最終的に樹はすごく障害に対して思慮深かったりする性格になり、つぐみの方はとても、ごくごくみんなと同じように驚くような普通の女の子に変わっていきました。Et donc il a fallu réussir à maintenir un équilibre entre le drame et l'humour, montrer la réalité des choses sans pour autant s'apitoyer. バランスを保つのはやっぱり難しくて私もどうしていいのかわからない状態ですごく考えながらやっています。で、劇的なシーンは実際に障害を持っていることによって起こりうることを物語としてできるだけ分かりやすく伝えるように、物語として入り込めるように言い方がちょっとあれですけど面白く読んでもらえるように書くようにはしているんですけれどもただ涙もろくなるようにとかそういうことは考えてやっぱりいなくて実際に起こりうることがうまく伝わるように考えながら書いています。D'ailleurs, avez-vous eu des retours des lecteurs qui suivent les aventures de Tsukumi et Itsuki? Leur vision du handicap a-t-il changé? 障害を持っている方からも持っていない方からも両方反応いただく
ことがあって、それはとてもすごく嬉しく思っています。障害を持っている方だと、例えばそうですね、一巻に出てくる障害を受け入れる必要はないんだっていうところにすごく共感したと言っていただけることが結構多くて、であるいはこう障害を持ってない方からだと、やっぱり今まで知らなかったこと、彼らの障害を持っている人のことを気になるけれどもどう接していいのかとか、どういうことを考えていらっしゃるのかわからないっていうことを思っていた時に、すごく作品を読んで身近に感じたっていうふうに言っていただけることがあります。公共の施設、その道だったり、駅だったりバリアフリーっていうものがすごく国としては整っている方だと思うんですね。なのでそういった生活環境はかなり暮らしやすいとは思うんですけれども、ただ気持ちの面でなかなか障害を持っている人に対してどう接していいのかとか、そういったことが少し慣れていない部分があって、過剰に気にしたり、すごく逆に全く関心を持たなかったりとか、すごく極端な感じがしています。なのですごくもっと身近に感じることが大事なのではないかなと思っています。で、漫画がどれほどの影響かっていうのは決してそんなに社会に対して大きな影響をもたらしたとは全く思ってはいないんですけれども、少なくとも読んだ方にはすごく全く障害を持つ人との接点がなかった人にとってはすごく身近なものになってくれていたらいいなという希望があります。En espérant que cette belle relation tout simplement humaine avec ses joies et ses difficultés permettra d'appréhender les situations de handicap plus sereinement.